どこでその編集力身につけてきたんですか？ある日気がついたら編集できる体になってました。こいつ俺丸々カットしたん気づいた？こいつ会うの2回目やねんけど、俺こいつ丸々カットしたから。俺のこと覚えてるよな？いや、初対面です。誰ですか？俺の野望の実現のため、その強さ貸してくれねえか？いいよ。まだ全然説明してねえだろ。お前何でもイエスちゃんか。虫ポケモンってのに守られてて簡単には手に入らねえんだと。そこでぜひともお前の力を貸してほしいんだ。はい、何でもイエスちゃんです。うわぁ、スマホ割とデコするタイプやん。見た目からしてアイフェイス使ってそうだな。ラタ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 リョダな。この通話はあなたのスマホをハッキングして行っている。俺まだパート2やのにスマホハッキングされてる。りょ、あなたはスターダンを知っているな。あ、俺が入ろうとしてるやつな。俺が大好き。スターポーズのスターダンですよね。私はスターダンを解散させ、星屑に変える作戦。スターダスト大作戦を考えている。うまいこと言うな。でも俺、スターダン入るから、君の計画潰すよ。その計画には同志が必要。あなたにも手を貸してほしい。俺は無理です。俺スターダンのエースやから。次期総長やから。校内でのスマホ通話もう少し小さな声でお願いしますね。めっちゃでかい声で宣言してたかも。あ、俺スターダンの総長になるから、いずれ。皆さん、至急校長室までいらしてください。すでに問題児。絶対聞かれてたやん、スターダンの話。お、これ、あれやんか、トレーラーで見たとこやん。それではこれから課外授業の説明を行います。課題のテーマは宝探し。自分だけの宝物を探していただきます。いや、もう僕は宝物を見つけてますよ。僕のボールの中に眠っているこのポケモンたちこそ宝なんですよね。俺はもう目的決めてるから。俺の旅の目的はなんじゃもちゃんに会えば達成されます。やっと始まりました、俺のスターレット。よし、なんじゃもちゃんのとこ行こうぜ。なんじゃも最初にしては難易度高いぞ。難易度とかじゃない、会いたいだけ。俺はただあの一人会いたいんだ。ちょっとこれ新しいでしょ。ちょ、これマリオやん。え、マジ実質マリオコラボやん。なんて名前？コジオ。コジオ。やっぱオープンワールドっていいなぁ。おーい、これロックマンもどきのやつやん。ロックマンもどきのもどきやから、ロックマンもどきもどきやん。ロングソード持たせるか。これロングソード持たせなあかんな。エリアスチールとロングソードで倒さなあかんな。プラグイン、ロックマン行くぜ。トランスミッション行け。待ってこい。ナイス。かわいい。これ寒いからここで温まってんねんで、絶対張り尽くせ。ニャオハ。何あれ、カヌちゃん、母ちゃんから来てんのかな。子供をあやす母ちゃんがモデルなんですか、これ。予算どこ立ってんの、何どこ立ってんのって。別に地面立ってるやろ。うわ、あらら、アクティブ俺。かっこよすぎるやろ、俺の位置。これめっちゃいい場所おんな、俺。行け、ひのこだ。俺、今、カヌちゃんの気持ち。やばい、このトレーナー何？急に絡んできて。熱い！やめて！せい！いや、防がれた。ちょっと何やってんの、うちのニャオハ。あ、これ見たくない人は今すぐ消してください、配信を。可愛くなってくれるかな、ニャオハちゃん。可愛すぎる。ちょっと待って、思ってた2倍可愛いねんけど。全然立っていい。むしろなんで立たなかったの今まで。ちょうどいいし、大きさもな。撫でやす。あ、てかさ、自撮りできひん。おい、なんか回ってるんですけど。俺の衛星になってくれてる。可愛すぎる。寝ちゃった。おい、これえぐいやろ。ごめんなさい、ちょっと起こしたくないんで動けなくなっちゃいました。いけ、よく飛んだ。おい、黒いケンタロス来た。つやい、無理だ。こいつをゲットするしか俺が助かる方法はない。これで助かるしか道ない。オッケー、助かった。多分やけど俺はこれを渡れない気がする。あっち側なんです、俺が行きたいの。あ、泳げんねんや。なんや。さすがやぞ。くっそ、溺れるやん。元気に死んだだけやん。ラッキーや、かわいい。ちょっと待った、ラッキーを倒しとかなあかんかな。経験値になるかな。せっ。ふざけるな。意味がわからん。色違い出ろよ、頼むで。これ何？
ああ、ちょっとね、俺ネタバレ食らってる。やばい、ネタバレ食らっている。ネタバレを食らっている。ちょっと待ってください。クソガニ股で移動する変なやつが現れたから。まさか俺じゃないと思ったけど俺やったわ。当ジムリーダー、コルサと勝負するにはジムテストをクリアする必要があります。ボールジムのジムテストはひまわり集めです。もしかして追い込み量ですか？それだったら少しだるいかもしれないんですが、タッチするだけ。ちょっと幸せ感じてるわ。もうこのジム可愛すぎるって。ひまわり好きになっちゃうやろ。おっとっとっと、これ多分最難関ひまわりな。おっとっとっと、ちょっとおもろいねんけど。うわ最高やわこの絵面。幸せすぎない？これ幸せやな。やばい、最後の一匹を見つけてしまった。やだ、終わってしまう俺のこの幸せ空間が。俺はまだ集めるんだ。ひまわり増えすぎてカクカクなってる。ちょっと俺も思ってたけど、こいつら重いよな。こいつら重いわ。こいつらのせいで世界がラグくなる。どう、これでもついてこれる？やるね。これでもついてこれるか。やるね。やだ、終わりたくない。こいつら全員俺の手持ちにする。集めてくれてありがとう。ジムテストクリアよ。ボールジムの受付まで報告しに行ってね。ジムセントがいいです。もう一回連れ歩きにさせてください。ひわまき、ひまわり、ひわまった極まった。人間いたな。気づくなって。一匹だけ殿堂入りひまわりおった。俺の技は全て極まった。チャンピオンひまわり。ネイチャーアーティスト、ジムリーダーコルサに挑みますか。ネイチャーアーティストとかいう調子乗った肩書きに溺れてるやつは僕が縛いてあげます。コルサちゃんやろうや。キュウリね。え、俺これもうテラスタルずっとしとくれ。マジでテラスタルってしとけばいいよな。観客少ないの寂しい。いやこれがいいねんやん。あのジムスタジアムはでかすぎてあんまりね。これは歓声が聞こえるやん。俺を応援する声がすぐそこから聞こえてくる。力がみなぎる。だからワンバンできた。なんかがっかりされてる。俺アウェーなんや。普通チャレンジャー応援するんじゃない、こういうの。全てが研ぎ澄まされている。意識高い系や。僕苦手です。なにこれ、なんか目のクラゲ立ってない。あ、これや。おったおったおった。ノノクラゲ、もう最高やな、おい。ニャオハ立ったでトレンド入りするんじゃなくて、ノノクラゲ立ったでトレンドを作れよ。めっちゃいいやん。なんでこれが話題になってないか意味がわからん。じゃあ、海ディグだといい、ノノクラゲといい。SV マジでいいな。あ、めっちゃおるぞ。お前走れよ、ほらほら。なんか汗汗してるし。じゃあ、で、思ったよりでかくてキモい。うわ、来た、ついに。うちのタマンチュラが進化します。このために言うてましたから。いやだってこんな可愛い。キモおじさんになっちまった。俺のタマンチュラが、俺のタマンチュラ返してくれへん、マジで。